東芝、日立、シャープ、ね。研修するためにもわざと汚くしてますから。これね、研修所に置いてるところほぼないんですよ。これが練習できるっていうのはね、かなりでかいですね。全貌を全て見せますという内容の動画です。2026年の4月にですね、正式に完成して、もうすでに3ヶ月ぐらい経つんですけども、初めてどういう研修施設の中身なのかっていうのをお見せしたい。